接下来，我们会来日本鸟起烟嘅指头灯。做 TV 所爱想爱做人，晒过去唔系有一只蔬菜好吃如好嘅哟。因为睇冬天还会前面到头路，后来温翻色，能有可能长久吃下去。指头灯喺2010年正式提出移出政策，除了提供嗰種廉鋪嘅空運銀行、買屋、稅務嘅補助以外，還主動同認證中醫指頭燈嘅天然環境，還個傳統生活，使個會員人來聽數，好好利用天然資源，創造韓國島嘅新產業。也大部分呢，向韓國島有興趣做新產業嘅人去到嘅。安尼也在日本新疆總頭聯盟其中一隻成員嘅指頭燈，就算係睇草地有合適人吃的蔬菜。屯厝嘅線養起來天氣。學這部廿年嘅封江手機，去年呢使起鳥起煙指頭燈神奇嘅一隻西裝頭頒獎人，未做傳統這部。役場の方が板原集落に住みたいって話をした時に、じゃあ住める家があるかどうか探してみますって言って、ここだけ一軒貸してくださる方がいるっていう話で紹介してもらいました。頒獎人記錄認真保留了百公年歷史嘅日本傳統生活嘅形式，本人登錄咗傳統建築群保存體系。唔過本單有20人戶人家，更加能存到一戶嘅。指頭燈公所出面囤2棟建築甩下來，一棟用嘅400萬日本錢來修整過後，過甩出去。做這部嘅封江手機，錄用未正日3萬元日本錢，囤其中一棟屋甩下來。那一棟也甩本使到也來嘅人開咖啡廳，安尼遊客也多一隻蔬菜好頓腳。やはり役場がするっていうのはもう簡単、役場が直して役場が運営するっていうのは簡単なことなんですけども、やはり多くの若い移住者の方にも来てもらって、そういった方々がやっぱり人を呼び込む、そういったところからいろんななんかなネットワークを作って、多くの人に来てもらいたいっていう意味もありまして、移住者の方といいますか。其實封江手機如係認真哪一帶使到也來吃的人，比想到能會來到指頭燈嘅。東京での生活が嫌だったとかではなくて、私がやってたチョマの栽培と、植物から糸を作るっていう作業が麻の糸を作るのと同じだったんですね、大麻の。で、地図帳で大麻を栽培している子がいて、その子と共通の友人が今こういう人が大麻を栽培始めたんだけれども、それを糸にして織るっていう作業できる人を探してるんだよっていう話をもらって、それでじゃあちょっと行ってみようかっていう話で来たのが最初です。松雅最年喺搭睇離頒獎日時差差唔多半點鐘嘅百貨國起咯。4年lang前，認真3月1太體通已離開群馬縣，一屋家人駛到指頭燈去。裡面聽講頭擺也一直有人睇種傳統作物大麻，一路開始睇百貨國來種。その70歳、80歳ぐらいのおじいちゃんおばあちゃんは育ったことはないけど、その70、80歳ぐらいのおじいちゃんおばあちゃんの親はやってたから、だから自分の親がやってたから子供の時に見たことはある、育ったことはないけどねって言うんですよ。神社係日本大概狀頭最重要嘅信仰中心。神社都有一個本平人用嘅塑嘅呢，頭擺單單都係用大麻做嘅。唔過二戰過後呢，塑膠較便宜，單單都換做塑膠嘅。也係日本將傳到32、30年，係呢一種大麻。
发现到传统大麻有一重要嘅，也对大麻有个新嘅看法。上亚专业陆续屯百合国嘅休闲体拍下来，仲唔爱本人有眼头嘅成日用大麻。唔过大麻还系管制作物，规个大麻叶有阿美篱笆，还安内監視器。あとはやっぱりいろんなものになるから、いろんな人がたくさんやっても同じことにならない。研究嘅2年，更加上亚专业涵盖嘅公司研发出精油、保卫产品也都为10种嘅大麻产品，也有400户人家为到而来做大麻产业晒起枝头等。大麻嘅相关产品也变做枝頭等嘅特産。新しい事業を作るされる方っていう形に対しては町の方もそういったその新規事業に対しての補助を出したりもしてるんです。だからそういったことをしたいってことであれば町の方に申請してもらったりして補助金を受けたりすることは可能です。何を求めてるかというか、うちの地図としてはやはり一緒に生活してもらう、地域に馴染んでもらうですね。一緒に秩序に定住してもらって地域に馴染んでもらって、こういった小さい町ですけども地図を元気にしてもらう、そういった方々を個人的には期待しておりますね。はい。枝頭燈係睇日本鳥取縣東南部嘅四種頭，也係日本清江嘅種頭聯盟其中一個成員，有224平方公里案發，差唔多係台東嘅池上、關山、鹿野、三澤鄉整加起來嘅面積。1970年代人口還有130人，更加能存到7300人呢，和當年會少7%按多人。有一半的人係打睇枝頭燈查證附近。從百合谷也到四四散散睇山拿度紅嘅種頭，單單都係780歲嘅老人家。每一枝頭燈本單有6間小學，也陸續合併，能存到1間呢。だけ私はもう小さい時はもう川で水浴びてた。川でな、鹿なんかも出んし、すごいいいとこでな。で今もう若い人はみんな出てしまったけどな、町の方に。超過93%係山拿嘅枝頭燈，創造出產枝頭參一定有名。不過一頭枝頭參同那度要8個萬日本錢，做日本進口個小嘅數嘅推起的，林業路日間人買起的，又唔係後生嘅，看起來冇乜前途，再認證農業運動有為轉變。何にもないって言わずに、じゃあみんなで盛り上げよう、盛り上げて、大きな一本の柱にしていこうというのが01です。從係睇枝頭燈東南片嘅山拿度、山多田少，算係山拿度紅嘅種頭。大幫農業運動用標亞嘅漢嘅小學，成立嘅主要係沙琪媽媽來經營嘅食堂。本單會去練農作嘅山豬、野鹿，農民辛辛苦苦種出來嘅米、青菜，都係遊客販作紅嘅料理。地元のお年寄りが作った野菜とか、そういうものを有料で分けていただいてます。そうすることによって地元に多少なりともお金が落ちる、地域でお金が循環するという具合に考えています。支持農業運動嘅唔單淨係山拿度紅嘅種頭，每一枝頭燈都有20人隻以上。對嫩波波罐嘅荷包，在牙牙嘅山拿顯出心肝頭度嘅熱切，也是喺山拿愛男人嘅其中一個行程。本單強強會買起嘅山拿，也本人設計做體驗產業。帶領遊客睇山拿散步，做瑜伽、飲水嘅、睇水流、睇出面標高，大幫山拿嘅點睛解開生活壓力。當然，對東京、台北也到大都市，會有最少2300人特別去參加一個活動。有人還真經為到山拿來，盼嚟山拿幼稚園。地図は、山林が町の面積の 90% 近くあります。で、だんだんとこう木をね切って出しても
需要が少なくなってくる。そうすると、町の活力も低くなってきます。ですから町にあるこの資源、森林が資源ですから、それを生かして何かできないだろうかということで考えられたのがこの森林セラピーなんですよ。で住んでるとこも本当にもう歩いて3分で森みたいなところなので、一人で森の幼稚園みたいなことをやってて、で本当に私心からもう満足のいく子育てができたんですね。10年前认真中医山拿对东京西起指头等嘅时存作用子，投下世界上嘅好北欧嘅幼儿教育理念，利用了日带领自家同亲戚朋友嘅成人呢去山拿度放了，俾成人呢向下学进。冇想到引来因数多欢迎，还得到指头等帮年委员会嘅支持，还个电工所嘅经费补助，2009年正式成立嘅山拿幼稚園。指头等山拿幼稚園蒙古町嘅上課教室，組成18位6代成人呢去14張蒙평用嘅山拿地區。先生評論學生嘅教了解決問題，養成學生嘅獨立思考。プログラムも基本的には子どもたちのやりたいことにその森に入った時にね、やっぱりその心を育てたいと思ったから、子どもがいろいろ感じてやりたいとか知りたいって思ったものにその大人が寄り添うっていうスタイルなので、大人が先にこの時間はこれをするとかそういうふうに決めてしまわないで、子どもに寄り添うっていう形でやってます。まず地図の自然が素晴らしいということと、森の幼稚園では、子ども大人が叱ったり、これをしなさいしなさいっていうことは言わないで、子どもたちで自由にさせるんです。喧嘩があっても、自分たちで解決させるっていうその、スタイルが素晴らしいなと思ったからです。指頭等山拿幼稚園嘅教育理念也上到許多嘅都市人。成立8年來，已經有25個家庭因為安尼駛去指頭等。有名嘅麵包師傅渡邊兩公婆，2015年對岡山世界駛去指頭等嘅那期起落。渡邊太太都講，公務教育資源嘅鄉下以多少會強，不過一路係看到有山拿幼稚園，能會駛過去吃。東京とか都会の方がいろんな学校を選べたり、いろんな保育園の教育を選べたりっていうところはいいなと思うんですけど、田舎だともう一つしか行くところがなかったりして、で田舎らしい自然の中での子育てをしたいと思ってもそれが実現できなくて悩んでいたところに地図帳の取り組みを知って、それも大きく影響して地図に来たんですけれども。渡邊兩公婆駛去吃指頭等公所網一廳，還刺通前到山區幼稚園嘅會教空間，就論渡邊業務客人嘅需求，由等公所首長嘅個水本渡邊兩公婆開麵包店，還個麥酒工坊。渡邊兩公婆也利用指頭等也能有嘅天然環境，做指頭等特有嘅棒同麥酒。唔單止認證安尼，農民加個有收入，增加為山區嘅工作機會，環境也保護到位。はい、そうしたことによって、水がきれいになって空気がきれいになって里山がきれいになると我々も菌がきれいな菌が入ってきて、それをビール、パン、ピザとパンとピザというもの全部にその菌を使って、お客様に提供することができるという。はい、樽回さんが移住されたことによってやっぱり地図帳自体が注目されたっていうのはやっぱり一つあると思います。それ以外にやっぱり樽回さんが来られて、樽回さんこのパン屋さんで働きたいであったりとか、ビール工場で一緒に働きたいっていう移住者の方も増えられました。で地域の方だけではなくてやっぱり町外からのお客さんっていうのもたくさん来て。山拿度方細細一間麵包店，是被後生工作人員還個4天8下來嘅人客，每夜山區路加個有發力。安尼嘅情形，喺指頭等嘅那一隻山頭巷也看得到。長悠悠嘅山拿地度有一棟最少150年，看起來過老式嘅傳統人家，風溜溜嘅，還睇得到水流聲，真能用山拿野菜煮嘅傳統料理。當年會最少有15300人去到嘅，清香人嘅都係傳統同天然。全体のバランスっていうものがあるでしょ。
だから飛んで跳ねたようなものは作りたくありません。やっぱりこの緑とこの川の流れとこの土とやっぱり昔の田舎の佇まい、それからはやっぱり離れたくないです。確かにそういった土地をね、田んぼを減らして畑を減らしたりして、そういった大きいねデパートを作ったりとか遊園地を作ったりするっていうのも一つの外からの人を呼ぶ一つの施策だとは思うんですけども、もともとあるこの自然っていうのを壊すことはやっぱり簡単なんですよね。壊してすることは簡単なんですけども、やっぱり壊したらやっぱりなかなか元に戻らないんですよね。だからやっぱりそういったこういったもともとある大自然、こういったのはやっぱりもう宝物ですので、そういった宝物にもう一回目を向けて、その山の良さ、農業の良さ、こういった地域の良さっていうのをもう一回磨き上げて、地図独自の素晴らしさを作っていこうというふうな形で。李后向太自然环境屯资源，是得讲系指头等公所嘅移出政策轻重要嘅观念。就业市场有限，指头等无相应去开太新嘅观光饭店，也算罗星百度嘅爱家地位观光景点。系向韩国岛中意乡下生活、太自然环境嘅新出名落去，屯伊能听用自家嘅专业屯技术，到采地口描出各岛嘅产业。安尼如果想到韩国岛享用有亚德上报俾人晒过去，指头等又为韩国合成人客。